こんにちは。日本学術書道会の田村喜山です。今日も担当者の茶掛けの前後辞典から前後を選び、その解説文を読んでから後でその前後を半紙に筆で書いています。今日の言葉は、玉は無心にして和を生ずです。角が少しずつ取れればしまいには円になる。それを立体的に捉えれば玉となる。玉はどこから見てもあくまでも丸くコロコロと無心に転がって自在である。和とはそのようなことであるという。この世界は本来そうした玉であり、そこのところを禅では一家の名寿などと表現します。では今から玉は無心にして和を生ずを書いてみます。最後までご覧いただきありがとうございました。